化け物が近づいてくる。逃げないと。あの化け物は。王子、あれはただの魔物ではありません。どういうことだ。ラングリッサーの封印が解かれたことで出現した闇の軍勢です。邪悪が目覚めてしまったということか。テディ様、町の人たちを助けないと。ああ、化け物たちを市民に近づけるな。化け物ごときにやるほど安い命は持ってないんだよ。まさかこんなに。一人でも多くの市民を救い出すんだ。魔物が組織だって攻めてくるなんて。待っててください。今助けます。
を払いたまえ。力がみなぎってくるみたい。聖なる力よ、成長をここは通しません。聖なる力よ、魔力の高まりを感じます。闘気の渦や湧き起これ。力がみなぎってくるみたい。
力がみなぎってきたわ。者たちを癒した